皆さん入学おめでとうございます。今年は入学式ということなんですけども、新型コロナウイルスの影響でこのような形で盛大な入学式を挙行することはできませんでした。しかし皆さんが入学したことを医療栄養学科教員一同心からお祝いして、4年間一緒に学んだりいろんな活動をしたりしたいと思っています。まあ、大学というのは皆さんが今まで学んできた以上に自ら進んでいろんなことにチャレンジするということになってくると思います。いろんなことに興味を持って自らチャレンジして、でまたいい先生、また同級生、また後輩たちと関わりながらいろんな経験をしていってほしいと思います。で4年間学ぶ中で皆さんが社会で活躍できるように成長していただければ嬉しいと思っています。何より大事なことは、与えられたことを学ぶというよりは自分で興味を持ってどんどん自ら進んで経験したり、図書館に行って本を借りたり、自分で本屋さんで本を買って調べる、まあ、そういったことが重要になってくると思います。でまた様々なサークル活動や部活動に入って経験するということも重要になってくると思います。で特に栄養や食に関わることを学ぼうとしている皆さんにとっては、いろんなところで実際の現場で学べるような機会がたくさんあると思います。例えば、毎日食事を作るということでも一つの学びがあるのではないかなと思います。で自分の話をして恐縮ですけれども、実は私は毎朝食事の写真を撮っています。どういう食事の写真を撮っているかというと、新聞の一面と今日食べる食事、朝ごはんを並べて撮って、それを実は、まあ、ただ2年間なんですけれども2年間続けています。そうするといろんなものが見えてきます。自分の食生活だけじゃなくて社会の動きなんかも見えてきます。何か本当に一つでもいいので、まず一つのことにチャレンジして続けていくということをまずは4年間試してみてください。大学と高校はかなり違います。ホームルームもありません。とにかく自ら進んで行動するということが重要になってくると思いますので、まずは楽しみながら一生懸命学んでいきましょう。入学おめでとうございます。一緒に学んでいきましょう。